オラが相手だ。オラの全力だ。カメハメ。オラの勝ちだ。かなりのエネルギー。うっとうしいやつだ。お前のせいだらしないな。だらしないな。切り刻んでやる。逃げられると思う。俺は前のやつほどさっさとやろうぜ。おめえをぶっ倒す。オラの全力だ。そんなもんか。うっしワクワクするぜ。サイヤ人の強さ。オラが相手だ。これがスーパーサイヤ人だ。行くぞ。そんなもんか。おとなしく降参しなさい。この俺から逃げられると思うな。手間かけさせやがって。もう容赦しないわよ。おめえをぶっ倒す。こっちだ。受けてみろ。なんとどうする。やりかける。今までとは一味違うつもりだ。行くぞ。本気でやってやる。逆流の恨みをたっぷりと。狩りの時間だ。たまれ。クーラ機構戦隊。好き勝手にはさせないぞ。
行くぞ。無駄なことはやめておけ。皆殺しだ。命知らずなバカが。オラが相手だ。オラに元気をあげてくれ。いけ貴様、こんなことが。お前の力はそんなものか。好き勝手にはさせないぞ。お前はここで見せてやるぞ。目に物見せてやるだ。見せてやるぞ。100% のフルパワーを。おめえはオラに勝てねえ。これがスーパーサイヤ人だ。はっはっやっはりゃはっオラの全力だ。ああこんなもんか。殺しちゃうぞ。あんたなんかやっつけてやる。俺は前のやつほど優しくはない。狩りの時間だ。まだまだ戦えるわ。私の食欲は誰にも止められ。切り刻んでやる。